どうも、ヘミちゃんです。今回は前回に引き続きチェンソーマンのパワーちゃんの制作をやっていきます。今回は衣装作りをやります。前回ヘッドメイクをしてるので、まだ見てない方は見てください。それでは早速やっていきます。まずは角を作っていきます。できた。もうちょっと綺麗に削って整えます。はい、こんな感じで削れたので色をつけていきます。こんな感じ、綺麗に塗れた。レジンでコーティングしていきます。なんか鷹の爪みたいになった。頭につけてみます。こんな感じです。次はお洋服を作っていきます。それでは縫っていきます。
のはね、長すぎたから短く手直ししてます。ワイシャツは作るの3回目なんだけど、やっと襟が理想的な襟にできました。だけど今度は肩のところがなで型になりすぎちゃったから、次作る時の課題にしたいです。あと10月にアニメ始まるから、その時また違う洋服作ってあげて動画にしたいと思ってます。その時は武器も作ってあげたいです。お楽しみに。最後までご視聴ありがとうございました。もしよかったら高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。バイビー。